ばんは。あれ、ツイートできてるか？ツイートできてるわ。こんばんは。配信のおかげで残業早めに切り上げられた。よかった。よかった？よかったか。よかった。ありがとう。残業頑張って切り上げていただき。こんばんは。今日はね、曜日がいつもと違う上にちょっと時間帯も早めなので、もしかしたらみんなまだお仕事中の人も多いかもしれないけれど、もしリアルタイムで聞ける方はコメントなどガシゴシガシゴシお願いいたします。こんばんは。ちょうど今日の恐竜の顎がなんかこうなってる。今日は、ね、今日はあれ？今日は普通に、あの先週はね、あ、先週さ作ったさ、スクナの指見てほしい。ちゃんとちゃんとあの木粉、あれ木粉粘土だっけなってやつで作ったんで、なんか木みたいに固まった後は彫刻でこうガッガッて彫刻できるっていう粘土らしいんだけど、ちゃんと固まってですね、固いし、あのこの前配信中に作ってる時は爪がね結構グラグラしてたんだけど、ちゃんと爪も固定されています。30分の対策なんで、いつかまた彫刻会もやろうと思っております。彫刻刀使いたいし思っているので、またそしたらよろしくお願いします。それまで大切に食べずに保管しておきます。はい。今日やる本は村上春樹さんのカンガルー日和です。これもういつ買ったか忘れちゃったんだけどさ、なんかいつか買ってずっと置いてあって、村上春樹さんは短編集はパン屋最終劇っていうやつを昔買ったことがあって、それは読んだことあるんですけど、だから私は村上春樹さんの短編集読むのはこれが2つ目っていう感じです。こちらは短編集って言ってももう本当にすっごく短くって、一つ一つがすごく短くって、たくさんお話が入ってて、カンガルービオ、あの表題作のカンガルービオリをはじめとして18個のお話入ってますね。18個のお話入ってるんで、もうショートショートっていう感じで、すごく全部スルスルと読みやすい感じになってました。よかったです。すごく電車の音出せずに電車の中で聞いてくれてありがとう。独身です。ちゃんと口動かして喋ろうかな。あんまり私なんか口独身されないタイプの口の動き方して、なんかゴニョゴニョ喋る嫌なタイプな気がするんで、ちょっと意識して口を開けていこうと思います。そうで、まあいっぱいお話あって、すごく全部つるんと読めてよかったんですけど、特に好きだった作品が5つぐらいあって、そう、まあ、まずこの表題作のカンガルー日和っていうやつは一番最初に入ってるんですけど、まあ、これは主人公と
その恋人が2人で赤ちゃんカンガルーが近くの動物園で生まれたって言うから、赤ちゃんカンガルーを見に行こうってなって、そのために動物園行くことを思い立つんですけど、でもカンガルーを見るのに適した日っていうのがいろいろなお互いの2人の事情とか体調とかでなかなかその日が来なくって、やっとカンガルー今日だ、今日がカンガルーを見るのに適した日だって2人がなって動物園に行ったのが、まあ、その赤ちゃんの、そのカンガルーの赤ちゃんが生まれて1ヶ月後とかで、赤ちゃんとはまあ言い難い小型カンガルーぐらいだなみたいな感じのカンガルーを見に行ったんですけど、その2人は。でもこのその赤ちゃんカンガルーだったものを見た時のこの2人の男女の会話とかカンガルーの様子が描かれてるっていうお話なんですね、これは。だから本当にすごくさらっと、これもそもそもの内容としてすごく日常の、たった日常の一コマっていうくらいの感じなんだけど、でなんかこれ自体のこのカンガルー日和っていうタイトルの英語表記が A Perfect Day for Kangaroos ってなってて、とてもかの有名なあのサリンジャーのバナナフィッシュにうってつけの日から来てるっぽいですね。これサリンジャーの、サリンジャーはやったっけ、この配信でやったか忘れたけど、読んだことあって多分知ってる、みんなも知ってる人はたくさんいると思うけど、そうから来てるっていう。だからそのカンガルーの赤ちゃんを見るのにうってつけの日を2人で待って待って行って、それでその動物園での男女の会話っていう感じで、本当にさらっと読むとさらっと終わっていくようなようにも思えるっていうお話なんですけど、これはでもその読書感覚の中には、なんだろうな、結構この男女は私が読んでる感じはまあ恋人同士かなっていう、それは明確には2人の関係性は書かれていないけれど、まあ恋人同士かなっていう2人の男女、若い恋人同士かなっていう。で、だけどだからその2人、その男女2人の1対1の会話の中から、なんだろう、どうにもすり合わせることのできない男女の距離感とか、なんだろう、齟齬みたいな若干のものを感じ取れたりとか、逆になんだろう、この男女間のお付き合いをしているという男女の関係の中で生まれる何気ない平和な感じとかが描かれているなって思って、それをなんか空気感として感じ取るのがこの村上春樹さんの文体で、それを空気感として感じ取るのがすごく心地よくてよかったなって思って、いいですね、カンガルー日和よかったです。サリンジャーはまだね、サリンジャーまだだったか、そっかそっか、読んだって言うだけ言ってただけかも。なんだっけ、なんかの本の影響でやっぱサリンジャーも読んどかないとなってなって買った気がするんだけど、忘れちゃった、マジで忘れちゃった。そう、あ、そう、最近ねブックカバーをね買いまして、カバンの中に入れてるとめっちゃさ、ぐちゃぐちゃになっちゃって悲しかったりとか、ちょっとなんか角がペコってなって悲しくなっちゃう時があるので、このブックカバーでカバーしております。すごくいいお気に入りです。っていうお気に入りのカンガルー日和もあったし、あと私がすごく好きだったのは、この本の中ですごく好きだったものの一つは、4月のある晴れた朝に 100% の女の子と出会うことについてという激長タイトルのお話、あ、これはカンガルー日和の次に入ってるやつだね、なんですけど、そう、いやー、これはなんかね、読んでる間ずっと、あー、なんか好きだなーっていう気持ちが自分の中に流れてて、良い印象の作品って感じでしたね、私にとって。結構なんかこの
カンガルー日和の収録されてるお話の中でこれが好きって支持する読者もなんか多いっぽいみたいな説もありましたけど、巷では。そう、すごく私は良かったですね。なんかもう内容としてはタイトルで割と完結しているというか、そう、なんか主人公の僕が女の子、ある女の子を見てすれ違って 100% の女の子だってなること、出会ったりとか、そういうなんだろう、運命とか家庭のお話。それであとは私は個人的にはなんだろう、可能性の世界的な話でもあるなって思って、それがすごく好きだったんですけど、まあこのお話の中でいいなって思ったのは、この 100% だってなる女の子が、この僕にとってね、 100% だってなる女の子が、例えば万人が見て、ああ容姿端麗ですごく可愛い女の子だねって評されるとかいう、そういうなんかスペック的な数字としての 100% じゃなくって、正真正銘のなんだ、他でもないこの僕が 100% だって思うことに尽きていて、そして女の子も僕のことをお互いがお互いの感覚で 100% だって純粋に思うっていうことに尽きていて、そのことについて感覚的にそれが書かれてるっていうのがとてもよかったですね。なんかその2人の間だけで共有される感覚と、でそういう 100% の子に出会ってしまった後のことの後の描き方みたいなのもすごく良かったんで、ぜひ読んでほしい。あんまり喋りすぎると、これお話自体が短いから喋りすぎると全部喋ったことになっちゃいそうで怖いんですけど、良かったですね。そう、ブックカバー半透明でおしゃれなんです。ちゃんとあのいろいろさ、最近ブックカバーとか結構さ、いろいろなところで売ってるけど、このシーン、こういうシンプルかつちゃんと想定が見えるブックカバーが欲しいなって思ってて買いました。嬉しいです。でもブックカバーがちょっと黒くなっちゃったか。ブックカバーが欲しいですね。はい、あ、そうだ、サリンジャーの話は森博さんの、あれ？スカイ、あれ？スカイクロラだったっけ？スカイクロラだっけ？かなんかの引用で使われてたやつでしたね、確か。いや、すごく良かった。ただすれ違ってっていうシチュエーションも、そうだね。そのなんかね、まあ、そうだね。その主人公の僕自体は、シャレっ気はありつつも、その、やっぱり、そうやって二人だけの中である 100% さ、みたいなのと、あとはなんか僕がその女の子と出会った時に、こうやって声をかけた場合は、みたいな、あんままた喋りすぎとあれだけど、っていうのがあって、そういう、思考の巡らせ方みたいなのもとても良かったし、すごく好きですね。でした。そうだね。スカイクロールだったね。でしたね。あともう一つ、もう二つ、もう一つあるのは、鏡っていう作品ですね。作品が好きで。これもすごく良かったですね。主人公が、これは、この話は主人公が自分の経験したことのある怖い話を、自分が今までで経験した一番怖い話をするっていう場面から始まって、で、主人公である僕が、まあ、めっちゃ端的に言うと、現実の僕と鏡の中の僕が、
出会った時の話をしていくんですけど、私はすごくこの話の中でこの主人公が鏡の中の自分と対峙した瞬間の場面がとても好きで、鏡の現実の僕が鏡の中の僕と向き合った場面がすごく好きでした。です。これは結構ね、なんかね、まあ、私的に、私村上春樹さんの作品をめちゃくちゃ読んでるわけじゃないっていつもこの前置きをしちゃうんですけど、あのアフターダークっていうちょっと前にこの配信でも取り上げた村上さんの作品の感じをちょっと感じたりとかもして、この鏡っていうお話の中で、だからよりこのアフターダークっていうお話めちゃくちゃ好きなんですけど、私よりこの鏡っていうのも好きだったのかもって思ったり、なんなりです。はい、でしたね。あとサウスベイストラットっていうお話もなんかハードボイルド感がすごく良かったですね。あの世界の終わりとハードボイルドワンダーランドのハードボイルドっぽい感じとかも若干感じられたりとかして好きでしたね。なんか星が4つついてますね、私のメモには。この話良かったですね。はい、でなんかあとこの最後、一番この話、この短編集の最後に入ってる図書館奇譚っていうやつだけ、あの他のお話と比べてショートショートっていうよりかはちょっと長めの、短編ではあるけどもちょっと長めのお話になっていて、そういった意味で目立っているんですけど、これは村上春樹さんの作品ではおなじみらしい羊男っていうキャラクターが出てくるお話で、あの羊をめぐる冒険っていう村上さんの作品の元になってる作品のまあ一つなのかな、そうなのかな、そう。これも結構私的にはさっき言った世界の割とハードボイルドワンダーランドにどことなく似た雰囲気を持っているなって思って、すごく面白く読めましたね。よかったですね。まあ内容としては、あの図書館の地下深くに主人公が導かれて、で迷い込んでそこから脱出していくっていう、簡単に言っちゃえばそういう話なんですけど、まあとてもファンタジーな世界観で、その主人公が連れて行かれた、導かれていった地下には恐ろしい老人がいて、で無理な課題を強いられたりとか恐ろしい末路を示唆されたりとかする。主人公別にすごく悪いこと別に何もやってないけれど、かなり理不尽な展開、そういった意味でも世界の終わりの感じも感じたんですけど、そういう感じで、だからこそなんだろう、このお話自体もまあ主人公理不尽な場に置かれとるなみたいな感じでスルンと読むこともできるけど、でもなんだろう、結構多分メタファー的な、村上春樹さんならではのメタファー的なものがたくさん散りばめられていて、で結構おそらく読む人それぞれにとって持つ知識とか考え方によっていろんな解釈があるなっていうお話なんですけど、そうで、このお話の中にその恐ろしい老人に逆らえない羊男さんとか、あとは謎の美女とかが出てきて、でその僕はその地下にまあ言ってしまえば閉じ込められている状態なんですけど、その間、まあ、家にいる母親のこととか飼ってるムクドリのこととか過去の出来事をポロポロって思い出していくっていうのもあって、そこにもなんだろう、いろいろな読者側がおのおの解釈できるヒントというかが散りばめられている感じがして、面白い読み方ができるしなって思いましたね。っていう感じですね。私が全部の短編をちょっと話してる時間はなさそうだったんで、お気に入りのやつとか印象に残ったやつを
話したんですけど、よかったですね、すごく。なんかね、全体を、感じてる人いるね、ハードボイルドか。全体的に、まあ、一つ一つがマジで短いから読みやすすぎるっていうのもあるし、なんだろう、主人公のちょっとキザな感じとか、あとは気の強い女の子をやれやれって受け止める感じとか、あと会話の感じに村上春樹さんっぽいなっていう、なんかおしゃれさ、会話の感じとか文章の感じとかに、そういうおしゃれさがあるけど、でもなんかそれが鼻につくっていう感じでは私的にはなくて、すごく心地よく全体的に読めてよかったですね。そう、よかったですね。なんか全体的に明確なテーマみたいなのもつかみにくいお話たちではあるけど、でもそのふんわりとした感じを楽しみつつ読み進めていって、で多分みんなそれぞれに別々の場所で自然にふと自分に引っかかる何かとか刺さる何かが出てきて、それをなんか心に留めておければいいなーぐらいの気軽さと優しさと愛おしさみたいなので全体を通して読めるっていうのがすごく私は良かったです。なんか心にとても良かったです。ふんわり。ほんわりとしてました。なんでぜひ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 、このね、佐々木真希さんっていう方の絵もね、とてもよくって、挿絵がなんかね、後書きでね、この佐々木真希さんに表紙を書いてもらったのはこれが初めてみたいなことを書いてあって、挿絵もすごく良かった、いい感じで、大切中、彦さんは生まれる前の昭和の世界なんで、あちこちでタバコ吸ってるのも懐かしい。なるほどね、タバコ、あれタバコの話もさ、あ、これ世界の割とハードボイルドワンダーランドでみんなでした時か。タバコが出てくるのについて、タバコが出てくる場面が多いみたいな、ついても話したことあるよね。よかったですね。なんか、このね、スパゲッティの年に、スパゲッティの年にっていうお話もなんか、スパゲッティめちゃくちゃ村上春樹さんやなーって思う感じで、いやなんかね、タイトルが全部良いですね。タイトルが全部良い。やっぱりなんか一個のレコードというかカセットテープみたいな、このね、なんかこう視覚的にパッと見るとタイトルたちを感じがして、なんかいいですね。短編の方が読みやすいけど、長編とどっちが良かった？まあ、要は私がなんか、なんやかんや手を出している長編は、村上さんの、なんか、なんやかんや気に入っているので、あんまりなんか比べられないんだけど、良さ。短編も短編で、なんだろう。なんか、この村上さんのおしゃれさ、みたいなのを、が短編なことでさらっと読めるっていうのは長編よりもあるのかもしれないって思いました。ので、それぞれ皆さんの好みのタイプによって違うのかもしれない。感じですね。はい、おしまい。ちゃんちゃん。ちゃん、あ、今月の裏庭図書室はちょっとまだ告知ができていなくてすいませんが、日付だけは決まっていて、9月の
最後の土曜日ですね、9月の28日、8日の土曜日の夕方、ちょっと詳しい時間帯はまた後ほどってなっちゃうんですが、夕方の時間帯にやろうと思っております。こちらは12冊目ということで、1年記念、裏庭図書室始まって1年記念なんで、ぜひよろしくお願いいたします。本の告知ももうちょいお待ちくださいですが、おそらくそんなに時間がかかる本ではないと思うので、読むのによろしくお願いいたしますということでございます。はい、それでは喉がカラッとしたのでお水を飲みまして、ああ雑談をしよう。雑談何があるかな。最近ね、なんかね、歯が異様に、なんか一回磨いただけで歯が、なんか一回磨いただけの白くなり方じゃないなって思うくらいの白くなる歯磨き粉を使っていて、たまにね、たまにっていうのは、なんかそんなに即効性がある歯磨き粉は何か歯に悪いんじゃないかって思って怖くて、毎日使ってたらもしかしたらピカピカの歯になるかもしれないけど、白い、白の、もう 青白いみたいな、たまに野球選手とかでいるけど青白い歯の人なるかな、 なるかもしれないけど、でもちょっと歯に悪いかもしれなくてビビって3日に1回ぐらい使ってるんですけど、それが最近の私のいいニュースなのか悪いニュースなのか分かんないけどやってます。そうだから、なんか今日コーヒーみたいな着色料ある飲み物をいっぱい飲んじゃったなとかいう日は、その 歯磨き粉で歯を磨いたりしています。おすすめ、だからおすすめできないんだよね、あのいいのか悪いのか分かんないから、だから商品名は出せないけど、みんなも白くなる歯磨き粉あったら教えてほしい。そう、シルバニア水を最近買いました。ホワイトニングではないけど、本当にただの歯磨き粉なんですけど、なんか白くなってすごかった、白くなってすごかった。歯の表面のなんかエナメル質みたいなのを異様に削られてるのかもしれなくて怖いから分からないけど、でもなんかね、私が高校生ぐらいの頃も、なんか高校生ぐらいの頃もうマジ美白ブームみたいな、肌の顔とか、まあ、体とかで、なんかその顔とか体とかにを白くするために塗るクリームみたいなのが流行って、いろんなとこからいろんな種類のものが出てたんだけど、でその中のある一つのやつが本当にあの 顔に塗るやつだったんだけど、こう塗って、こう全体にこう塗って、で水でジャッとかしたらマジで白くなる、一回でマジで白くなるっていうやつで、そう、それがめっちゃ流行ってて、でもそれも一回でマジで白くなるのが怖すぎて、一回でマジで白くなるわけがないから、体にいいものが、だからなんか体の何かを壊してそうって思って怖くて使うのやめたんですけど、そう、その感覚と似てる、あの時の感覚と似てるなって思いながら使ってますね。そう、なんかもともと私さ、知覚過敏でアイスとか食べるとマジってなるタイプなんで、これ以上なんか表面とか削られたら、冷たいものを食べたらもうなんか頭キーンとかこうやってもうなんかふわっなんか倒れちゃうんじゃないかと思って怖いんで、あんまりね、ある程度制御しつつも、でも白くしたいという欲望は叶えつつもっていう感じでやってますっていう話でした。つなげました。30分経ちました。はい、
ということで本日もありがとうございました。明日は配信のスイクレガネの周年の記念日の、まあ、配信のがありまして、あの集合チェキオンラインチェキ会みたいな形で事前に集合チェキと買っておいてもらえると、その方の名前を呼びながらサイン書いて、あの一言言ってっていう初めてやるオンラインチェキ会、そうやるんで、ぜひそちらもよろしくお願いします。ということで本日もありがとうございました。いつもより早い時間なのにありがとう。ズーム会はいつも通りありますので、ぜひよろしくお願いいたします。それではみんな単独公演まで頑張るぞ。それまでも頑張るぞ。単独公演に向けて頑張るぞ。みんなも体調を崩さないようによろしくお願いいたします。それではまたねー。